おはよう足元取れてなかった。じゃあまだ2日目だから、はい、あのダンサーおはよう。おはようございます。おはよう。おはよう。おはよう。はねおはよう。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 おはようございます。ようこそ鹿児島へ。ようこそ。おはよう。おはようございます。おはよう。おはよう。GPS 黄色い終わりにつけてください。おはようございます。おはよう。マルコスさん。モーニング。モモーニング。モーニング。おはよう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 。ボンジュア。ボンジュア。おはよこれどのカメラにおはようございますってやればいいですか？う。これです。全部おはようございます。今日も一日オッケー。頑張ろう。高さんさあ2人でちょっと足合わせよ。2人で足合わせて息合わせて2人で足遠くで、さっきより足遠くで。足を遠くにしてつま先上げて足遠くにしてつま先上げて。オッケー立って一回水入れてからウエイトいきましょう。じゃあごめん7番目ちょっと説明したかった。そうそうそう5秒前。行こう20秒。3、2、1。なかった。逆足。うわいいねこれが。はい、レストレテまだまだ増えていくよ増えていくよ。4名伝わってないです。
よいしょ。はいそうはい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 青とかに出すから、もうすぐ行くこと。すぐ。今度青、ここに。逆も含めて。すぐ英語で使う。ただ言ってるに。オッケーじゃあ行きましょう。もう仕方ないけど、もう今みたくね、正当に激しくで、ちゃんとボール奪えるよ。で、最後、非常に全員意識がね、特に逆の圧縮だとか、であとはもう真ん中だったら街道型でいくけど、外だったら誘導してうまく、外へ外へ。OK、じゃあ終わりしましょう。午後もいい準備しました。お疲れ様です。プレイ。ドレンダー任せます。フリーにします。集まりましょう。はい、こんにちは。マッチアップする選手出てくるだろうし、当たり前ライバルになる選手でやるわけだから、自分がやっぱ力示さないとやっぱゲームなんて出れないから。守れる範囲確実に守る。そう。おお、見つけるね、大きい。見てるね。そう。セカンド。ダーン。ように流していいから時間レスト入れるから。ラスト2本。オッケー。ゲーム入れるように準備しよう。レディー。はい、徐々に上げて上げて上げて。ライン越えるライン越えるよ越えるよ越えるよ。歩いて自分のポジション戻ろう。歩いて自分のポジション戻ろう。スプリント出してこっち。はい。ナイス。東によってはこのコーンの手前で受けて打ってもいい。パスも浮かさない浮かさない。シオン。イエストターンボーンターン。
そしてちょっとだけメンバーちょっと変えたからメンバー見て。それでこうやってどんどん相手がこうやって来てるんだったら、それ必ずワンオンワンなんていうのは本当にだから前線から見てるんですよ。前線が絶対プラスワン作れる。これプラスワン作れる。こんなことも意識しない。これがねもうちょっとあと20分間出るとより崩れると思うので、また意識してやってください。じゃあ行きましょう。数的要領をスッとこうやって含めて作ってた。で、こういうところで人数がやっぱ多かったから、どうしたってそれは取りに行けない。こういうところ有利になってるから、なかなかボランチもいけないし、かといってこうやってパンとちょっとボランチが行ったら、やっぱりね、こういうサッカー、フットボールやって90分間、今で40分間、これぐらいの強度の中でやっぱあと90分間やるね、しっかりとゲームタイムだったり、しっかりとこの後栄養をとって、しっかりダウンして、今日も十分やったんで、フリードリンクなしで。パッと上がって、で今日はもうミーティングもなしで、何も夜制限ないんで、しっかりとケアするとか、セルフマッサージする、セルフケアするってことをしっかりとやりながら、また明日2部でね、入ってくるんで、いい準備をして、明日、僕らとフィジカルコーチ、怖いこと考えてるんで、頑張ってそれに備えましょう。素晴らしいトレーニングでした。終わりにしましょう。お疲れ様です。しっかりホテルで起用して、明日の練習で 100% 出せるように、しっかり準備していきましょう。Compartilhar coisas boas também.
オッケー、いつも言ってるようにダラダラしないようにね。オッケー、流していこう。はい、行こう。お疲れ様。ですまた明日。仕上がってますやばいな。いつもあげ